小雨になってきたから、今からジムに行ってその後スーパーに寄って帰ってきたいと思います。行ってきます。今帰ってきました。今日は結構しっかりめにやりました。先週フランスをロードトリップしたんだけど、それもあって全然ジムにも行けてなかったし、食事内容も外食がほとんどで、毎食朝昼晩しっかり食べてたりとか、チョイスし食べてたものもそんなに健康的なものでもなかったから、あと今回全部車で移動して、しかも長時間移動だったから本当に座ってる時間が長くって、だから帰ってきたらちょっと太ったというかたるんだなみたいな感じがすごいあって、そう今日はだからまず最初にちょっと食べ過ぎたなって思った次の日とかは結構するんだけど、有酸素運動をメインに今日はしました。って言っても普段私あんまり走らないんだけど、今日は20分以上走って、でその後いつも通りスクワットだったり腹筋とか体幹とかをやって、トータルで1時間ぐらいジムでトレーニングをしました。そうで、その後サウナもだいたい1時間ぐらいいました。そうで、サウナに入ったりプールで泳いだり、あとは同じ空間に休憩スペースみたいな、寝転べるスペースがあって、そこでちょっと寝たりとかして、トータルで2時間ぐらいジムにいました。で、簡単に今日は買い物して帰ってきて今です。で、今から夜ご飯を作って、夜はのんびりゆっくりしようかなと思ってます。今日は今から古着屋さんにもう着なくなった服を売りに行って、その後カフェでずっとお仕事しようかなと思ってます。結構大量に私の服とひろしの服と合わせたら多分大きい紙袋4つ分ぐらいあるので、全部売れるかわからないけど行ってきます。
今日は、撮影がありました。前にモデルのお仕事の1日 Vlog を出したことがあるんだけど、その時に一緒に撮影をしたジャネスっていうニットブランドと今日も2回目の撮影がありました。そうで、前とカメラマンさんも一緒でブランドのオーナーと、あとはそこのブランドで働いてる私のお友達と私の4人での撮影で、前はすっごい緊張してたんだけど、もう今日はもうみんな知ってる人だったから、なんかすごいリラックスしてできたし、めっちゃ楽しかった。で、そのジャネスっていうブランドはデザインから制作まで全部ベルギーで作っているっていうのと、あとは 100% 天然の糸、ナチュラルの糸を使っていて、その撮影の時に実際に着て思ったのが、すっごいニットが柔らかい。多分それって 100% そのナチュラルな糸を使っているからなのかな、多分。そうですごい着心地がいいっていうのと、あとは基本的にシンプルなデザインが多いんだけど、絶対にこれ長く使えるだろうなっていうものばっかり。一つの、デザインに対して多分5から6色ぐらいあるのかな。白、ホワイト、ブラック、ベージュ、グレー、ブルー、レッドとか、全ての商品に対してのカラーバリエーションもすごい多い。で、今日初めて店舗に行かせてもらったんだけど、お洋服以外にもアクセサリーとか、あと雑貨系、コップとか、あとそういう小物系もたくさん置いてあって、めっちゃお店の雰囲気良かったです。そうで、なんとそのジャネスの店舗で青のポップアップというか青のアイテムを販売させてもらえることになりました。そうで、またちょっと日程とかはまたアナウンスするんだけど、今回はディスプレイだけとかじゃなくて、私も実際に店舗に滞在させてもらって、私自身が接客するっていう形でやらせてもらえることになりました。ベルギーに住んでる方はぜひぜひ遊びに来ていただきたいです。そう、私そんなに友達多くなくて、ベルギーで。そうだから、なんかこれインスタとか YouTube とか見てくださってる方で日にちが合えばぜひぜひ誰でもウェルカムなので、お店も可愛いし、ぜひ遊びに来てもらえるとめちゃくちゃ嬉しいです。そうで、昨日 Vlog は撮ったんだけど、帰ってきてからこういう感じで話したかったんだけど撮るの忘れちゃってて、だから今このタイミングで話そうと思うんだけど、昨日はお友達がしているブランドのポップアップに遊びに行ってきたんだけど、そうで、行く前にここのブランドだよっていうので送ってもらって、見た時に名前がアイコっていうブランドだったので、なんかもしかしてこれ日本の名前のアイコなのかなと思いながらポップアップ遊びに行って、でいろいろお話聞いてたら、やっぱり日本からインスパイアを受けてアイコっていう名前をつけたみたいで、その愛の子って書いてアイコっていうのも、数年前にそのブランドされてるオーナーとその旦那さんご夫婦で日本に旅行しに行ったみたいで、なんかその時に旅館に泊まって、でそこでみんな浴衣を着ると思うんだけど、なんかそれ浴衣を着て、で多分そこから、浴衣とか着物の文化だったり、日本の文化伝統っていうものにいろいろ触れて、
すごいインスパイアを受けられたみたいで、だからそれがすごいお洋服にも反映されていて、ちょっとこう着物っぽい、ハッピーに近いかなぽいデザインのものがあったりとか、あと実際に日本の浴衣とか着物の生地をリサイクルして作ったりとかしてるみたいで、そうなんかすごい日本にインスパイアされてっていうのを聞いてすごい嬉しかった。日本人としてすごい嬉しかったです。で商品は主にニットとか、あとはデニムを、ヴィンテージのデニムをリサイクルして、ジャケットにしたりとかされていって、であとしかも全部ハンドメイドだったの。ニットも、そのデニムを再利用して全部つなげてパッチワークみたいなのとかもあったりとか、全部ハンドメイドで毎日一つずつ手作業で作られてるっていうのを聞いて、なんかすごい素敵だなって思いました。なんか自分たちも青のアイテムって緑がデザインをしてくれて0を1にするっていうのアイテムの原型を作るっていうのをやってくれて、でそこから2人で磨いてっていうのを今まで日本にいた時はやってたんだけど、なんかこうやっぱり作り手の方の話を実際に聞いたりとか、ものに込められてるこだわりとか思いを聞くってすごいなんか大事なんだなっていうのをなんか改めて思いました。自分たちのブランドですごい大事にしてたものだったからこそ、他のブランドを見に行った時にそういうものに触れて、なんかすごい心に響くものがあったというか、なんかデザインだけじゃなくてそういうブランドの思いとかコンセプトとか、実際に手作業で作ってるとかっていうのを聞くと、なんかさらに買いたくなるというか、なんかすごいブランドのことをすごい好きになれる部分なんだなっていうのをポップアップ昨日行って感じたことでした。それで昨日ね、もう一個嬉しかったのが、なんかどこ出身って聞かれた時に日本ですっていうふうに答えたら、すごい喜んでくれる人が多いなってすごい思ってて、なんかすごい日本って聞いたら日本大好きみたいな、行ったことあるよとか行ってみたいんだとかって言ってくれる人がすっごい多くて、なんか自分でもなんかすっごいびっくりするぐらい多いし、実際にヨーロッパの中でもなんか今日本ブームだってヨーロッパの人たちが言うぐらい日本に行きたい人ってすっごい多いみたいで、なんか日本の文化とか伝統とか、なんかすごいユニークで素敵だねっていうのをいつも言ってもらって、で昨日なんで日本を好きになったのみたいな、なんで日本が好きなのみたいな聞いた時にいろいろ好きになった経緯とか話してくれたんだけど、なんかその中で日本のこと好きじゃない人いるのみたいな感じで言ってて、なんかそれもすごい嬉しかったし、こっちに来たからこそすごい私は感じれた部分だなって思ってます。だから日本に帰国したらなんかまだまだ自分って日本のこと知らないし、あと行ったことない場所、美しい場所とかもいっぱいあるから、そういうとこにもっともっと行きたいなっていうのは思ってます。こんな感じかな。今日はこんな感じで、もうちょっとしたら寝る準備して寝ます。